明けましておめでとうございます。わがつくです。今回はおせちの余った材料で全て電子レンジで伸びる豆大福を作っていこうと思います。ぜんざいから粒あんを作って、切り餅から餅の生地を作って、そして残った黒豆を具材にして大福にしていきます。よろしければ最後までお楽しみください。まずは材料の紹介です。餅は市販されている切り餅を使っています。ぜんざいはだいたい1杯分使います。そして黒豆は今回は僕は炊いたのなんですけれども、おせちで余ったものなどを使ってください。まず第1章はぜんざいから粒あんを作る方法を紹介しようと思います。まずぜんざいを耐熱のボウルに入れます。そしてこれをラップをせずに電子レンジで加熱していきます。この電子レンジでの加熱はぜんざいに含まれる水分を飛ばす役割をこれからしていきます。加熱時間は 500W で2分間の加熱、これを3回繰り返してください。するとぜんざいの水分が飛んでこのようなものになります。まだちょっと緩いかなと思うんですけれども、あんこが冷めていく過程で締まって硬くなるので、これぐらいの柔らかさで大丈夫です。そしてバットに移してあんこを放熱していきます。その横で黒豆の蜜切りをしておきます。この蜜が残っていると黒豆があるところから生地がぐちゅぐちゅになったりするので、蜜は切っておいてください。そして粒あんが冷めたら1つ 20g のあん玉に分割します。これはお好みの大きさで大丈夫なんですけれども、 20g ぐらいが包みやすいかなと思います。そして切ったあん玉は丸めておくと包む時に包みやすくなるので丸めておきます。餅生地が出来上がってから作業は手早く作業を行わないといけないので、お餅を取るように片栗粉をバットに振っておきます。そして2番目ですね、餅の生地の作り方のご紹介をしていきます。まず切り餅は細かく切ってください。今回は四角形の形の細かい形にしています。これ細かくしておかないとお餅への加熱が弱まってしまって生地がざらついた生地になりやすいので、できるだけ細かくしておいてください。そして今回のお餅の量を測ってみると約 130g ありました。なので今回はお水を約 60g、 あと砂糖を 40g 測って生地の材料としていきます。今回のお餅生地の材料を載せておきます。これグラム数で覚えるよりも割合で覚えた方がいいです。餅の半分量の水、餅の3分の1の砂糖と覚えると覚えやすいかなと思います。そしてお餅に水を入れたもの、砂糖はこの時入れてないです。これを電子レンジで加熱していきます。500W で3分加熱してください。そして加熱し上がったら軽く混ぜます。そして混ぜた後に1つまみぐらいの砂糖を入れてもう一度混ぜます。これは砂糖を全部入れる前の予備段階として
砂糖を生地になじませておくと砂糖が全体的になじみやすくなるので、まず1つまみの砂糖を入れて混ぜておきます。これが軽く混ざったら残りの砂糖を全部加えます。このまま生地として使用してしまうと砂糖が溶けていなくてザラザラっとした生地になっているので、もう一度ラップをして500ワットで2分間加熱していきます。するとこういったしっとりした生地が出来上がります。加熱することによって砂糖が溶けて全体的に馴染んだ生地で、しかもコシがある生地になっているので、ここでの加熱は必ずしてください。そしてお餅をバットに移していきます。バットに移した後はまず周りを真ん中に持ってくるようにこういうふうにペタンとします。そして手に片栗粉をつけると同時に餅の表面に片栗粉をまぶしていきます。そしてこれをだいたい 30g ぐらいに分割していって、餅の生地の上に黒豆を3個こういう風にのせていきます。その後はさっき分割したあん玉ですね、これを包み込んでいきます。この包み方どうやってやるのっていうのを口で伝えるのがちょっと難しいんですけれども、参考としては肉まんを包む時っていうものに近いので、肉まんの包み方っていうものを意識してください。っていうのも数をこなさないと多分綺麗に手つきもならないので、何回もちょっと試してみてください。そして出来上がった生地がこちらですね。お家で電子レンジで作ったとは思えないフォルムになってます。で生地を開けてみるとこれぐらい伸びる生地ですね。今回の生地は次の日までは一応柔らかいままの生地になっています。ただだれやすいので今のものよりも片栗粉を全体にまぶした方がくっつきにくくなっていいと思います。今回の動画はいかがでしたか？高評価、チャンネル登録していただけると嬉しく思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。最後まで見ていただきありがとうございました。